君が好きだと叫びたい。明日を変えてみよう。凍りついてく時を打ち壊したい。君が好きだと叫びたい。勇気で踏み出そう。この熱い想いを受け止めてほしい。ざわめいたフロアに賑わうテーブル越し、何気ない君の視線に酔いしれ、恋をしているようで踊らされ